世界中の山がどんな山なのか片っ端から登ってみたいをスタートさせたくて、一番近場の韓国へやってきました。沢を登って岩を登ってずぶ濡れになりながら滝を越えてようやく稜線に出ることができました。地図上だとこんな感じ。バス停から一番近い避難小屋に一泊し、沢を歩いて滝を越えてなんとか稜線に出ることができました。今回の動画ではその日のうちにソラク山の最高峰テチョンボンに到着したら避難小屋でもう一泊、そして翌日韓国の一般道で一番大変と言われる恐竜稜線を歩きます。今回の沢、最初のね方は全然ゆるゆるやんみたいな思っとったけど、最後の方がねやばかった。結構大変やった。いつも登る沢に比べたらだいぶ難易度低めだと思うんですけど、もしかしたら滝迂回するときにピッケルいるかもと思って持ってきてたけど全然使わなかった。高巻きするような滝が1個しかなくって、出てきたすごいでかい滝、あとは迂回せずに進めたので、うわーすごいこの道。てかすごっ。うわー韓国の山かっこいい。見えません景色。ちょっと黙々と山登ってたら知らない間にもうすぐ 1600m で結構山頂に近づきました。ゆで卵食べます。暑い。もう汗がやばい。汗でね余計沢で濡れたのが乾かなくて。いただきます。美味しいこの味付け卵。あとはこのいただいた羊羹。これ黒糖がすごい。すごい向こうまで山がいっぱいある。山頂までもうあとちょっとなんで頑張りましょう。こっちが2番目に高いピーク。上まで登んなくていいか別に。であそこに見えてんのがソラク山の最高峰で、こっちをねこっち真下に降りてったら宿ってか避難小屋があるんですけど、山頂行って戻ってきてから小屋に行きます。じゃあもうあと30分ぐらいで着くかな山頂。よいしょ。
よかった。5時までに避難小屋に着きそうでよかった。よしよよ。何の工事してるんやろ。そうだ、本当はね、ここの小屋に泊まりたかったんだけど、昔のやつがこれで、今壊して、新しく綺麗なのに建て替えようとしてるみたいですね。お金かかってんな。多分国でこういうのをちゃんとお金出してやってるからかなって思うけど、なんて書いてあるんやろ。2024年12月31日まで工事。何も見えない。やっとズボンとパンツが乾いた。ちょっと晴れ出した。頑張って持って、私が山頂行くまで待って。着いた途端に超晴れた。ちょっとガスってきた。急いで上行かないと。着いた。うわー、すごい綺麗。いや、晴れたよ、晴れた。いいでしょ、全然こんだけ晴れてたら。さっきまでガスってたのに。ソラク山の最高峰で標高1708メートルのテチョンボンは韓国で3番目に高い峰です。無事山頂に到着しました。ちょっと雲が多くて今あんまり景色がねまた見えなくなっちゃったんで、ちょっとだけ休憩してから撮影して降りたいと思います。山頂にいたおじさんたちがお菓子くれました。お餅だ。美味しい。リスが来ちゃった。ちょっと待って、ちょっとだけあげようか。かわいい。多分みんな餌をあげてるからかすごい寄ってきますね。はい、山頂でゆっくりしすぎてもう16時52分なので急いで小屋まで向かいたいと思います。でも小屋まではずっと下りなので30分ぐらいで急いだら着くんじゃないかなと思います。わあ、こんな景色が見えるそうだが目の前には何もありません。とかあれヤギ住んでんだね、山に。よしよし、あとちょっとです、小屋まで。暑い。よし、着いた。で、ソチョンのシェルターがこっちなんで、明日はねこっち下るんですけど、ちょっと行ったとこに山頂から一番近い小屋がここだったんで、山頂のね山頂小屋が今改修中なんで、一番近いとこがソチョンのシェルターなんで、なんか屋根見えた。小屋だ。
よし着いた。네, 안녕하세요. 수고하셨습니다. Japan? Yes, please ID card.よいしょ。いやガスあるんだったらマジで本当にここでカップラーメンとか食べたかったのに。今日は何を食べましょう。これでしょ。あれサラダチキン買わんかったっけ。これだわ。なんか謎のソーセージ。あれチキン買った気がしたのに買ってないんだな。ちょっとビールもしかして飲めるんかどうかわからんなと思って買ったサラミが、それはおやつにしましょう。まあ1時間待たんとあかんけど、水だと。オーディ缶山小屋で売ってないと思って調理器具置いてきてしまったので、アルファ米お水で戻します。うまっ。いやビール売ってほしいよ。山小屋でさビール。アジア圏他の国だと違うんかな。中国とか台湾とかどうなんやろ。山小屋でお酒飲まんのかな。あれは明日登るやつじゃないよね。違うね。すごい床暖だ。あったかいした。めっちゃあったかいんでいらんかも。はい、ではおやすみなさい。もう7時なんでそろそろ寝たいと思います。はい、おはようございます。現在朝の5時半です。今から出発して、今日は恐竜尾根っていうすごいね、ギザギザのあそこに見えてるね、ものすっごい尾根を登って、尾根沿いで下って空草の一番のね登山口のところまで降ります。では行ってきます。それでは上の分岐まで戻ります。上で日の出見ようと思ったけど雲がかぶっちゃいましたね。今日泊まってた避難小屋、なんか床暖ついててすごいなって思ったけど、夜暑くて何回も目覚めて、ちょっと本当に床で寝ようかなって思ったぐらい暑くてはい、昨日の分岐に戻ってきました。みんなここにザック置いて山頂まで行ってるんですね。私は一旦下ってまた恐竜尾根を登ります。避難小屋見えてきました。向こうの山とかめっちゃかっこいい。今雲かかってて、うわすごい綺麗なシェルター。どっちだ。
中寄らないんでこのまま下に降ります。今 1000m ぐらいの地点まで降りてきました。でまた 1200m までここから登ります。ちょっと結構急なところ一気に下ってきてエネルギー切れみたいなんで、ここでちょっと補給します。晴れると思ってたけどめちゃめちゃ曇りですね。暑い。汗がてか休憩してるとね、蚊がめっちゃ寄ってくるんで、今虫除けを大量に巻きました。暑い。いただきます。これクリームチーズのコーンパン。通る時間があるんだよな、そういや。4月から10月は3時から1時まで橋梁根方向。ここを通過するのが1時までってことかな。うわ、すごい急だし、すごいいいわ。すごい上の方の角度おかしいもんね。もう急登とかいうレベルじゃないよ。よっ。よいしょ。ちょっと鼻からこれってすごいな。よいしょ。このもう一気に尾根まで登らすっていうね。こっちかな。うわ、すごいわ。晴れてきた。대단하십니다. 세 분이서 이렇게. 아니죠. 今から登る恐竜尾根はソラク山を分割する中央の尾根であり、山頂が地面から立ち上がる恐竜のように力強くダイナミックに見えることからその名が付けられました。恐竜尾根はソラク山のジェラ家の花崗岩が地殻変動と侵食により長年かけて形成されたものです。
韓国の国立公園の中でも最も景色が美しい場所と称されるなど、国内外からその美しさが高く評価されていますが、登山者の事故が頻繁に起こる場所としても知られています。はい、それでは先に進みましょう。結構ゆっくり休憩できました。結構アップダウンが激しいとは聞いていたけど、本当に登って降りてって感じですね。ここからまた上りです。でここ登ったらまた下って登って下って登って下って登って下ってを繰り返して尾根をねこうギザギザに進んでいきます。でっかい岩。ソラク山では日本海の水が蒸発してこの尾根にぶつかり冷たい空気と出会うことで山頂付近に大量の霧と雲を作り出します。これにより尾根の視界はほとんど霧に覆われた状態になります。さらに尾根を完走するには13時間かかるため体力的にも大変なコースです。どちらかというとあの辺を通りたいんだけどな。日本の登山ってああいうところに道通しちゃうから変態なんかな。違うか、岩稜だから通る道が尾根しかないのか。標高低くて森林限界ギリギリのところに道作ってるって感じやね。うわー、階段が
ずーっと向こう続いてるのが見えますね。てかあっこやばくない？あっこいや、やばいやん。めっちゃ滑るやん、これ。うわ。よいしょ。この尾根で2番目に標高が高い1260メーター付近です。景色は見えません。うわ、滑ったら危なそうな感じ。なんか昨日の夜雨が若干降ったみたいで、岩場がね、やべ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 。危ないて言うてるそばから滑りました。ちょっとこっちの安全の方から行こう。で、登りきったらまた下るという感じですか。雨降んなくてよかったけど、ずっと雲の中ですね。涼しい。すごい今休憩してたなんかおじさんとおばさんの夫婦が急に私が後ろ通ったら振り返って「おやつ持ってきな」って言っておやつくれましたなんか韓国の人たち本当にみんなフレンドリーで優しいですね。みんななんかをねくれようとするっていう。あとこっちの人たちが写真撮るときにキムチって言ってるのめっちゃ可愛いですねもらったお菓子は後で食べようかなと思います。登りが急なんですよ。よいしょ。どうやって降りんのこれ。前向きで降りる方がよかった。よいしょ。ラストピークです。あともう一個今から下って登ったら1288メーターの、今日通る尾根の中では一番高いピークで最後です。ほぼ垂直で雨で岩が濡れているので手すりを持たないと登れないほどの傾斜です。
ここが一番高いとこかな。でここが今日登った中で一番標高が高い1288メートルの尾根のピークです。で本当ならすごい絶景が見えるはずですが、景色はね、雲の中なんで全然見えません。標高が低いんでね、結構雲がかぶっちゃいますね。疲れた。すごいアップダウンこんなに登って降りてすることってないよねっていうぐらいのルートでした。疲れたっていうか、汗が本当に、下りも急だし上りもすごい急だからめちゃめちゃ汗かいて、でも炎天下よりは涼しくて良かったかなと思います。ちょっと休憩してから降りたいと思います。こっから下降りちゃったらもうずっと樹林帯だと思うんで。ではここから下山していきますよっ。で今最後のピークからちょっとだけ下って登って、下山ルートのね方に登ったり下ったりしながら下っていきます。なんかすごいお花咲いてるゾーンに突入しました。絶景ビューポイントに到着しました真っ白です。すごいここから景色が綺麗に見えるそうですが、真っ白です。でここから下りが結構急になるので、じゃあこの急登を下り切りましょう。よいしょ。そういやさっきおじちゃんにもらったエナジーバー、ちっちゃいチョコレートエナジーバーみたいな感じですね。よいしょ。すごいこの景色。朝から歩いて7時間ほどでようやく終わりが見えてきました。あとは下りが3時間ほど。ここからはソラク山の岩稜と、目の前には本日最終到着地点の海沿いの町ソクチョが見えています。今日は一旦ここ一番下まで降りたらぐるーっと回りながら、あそこに見えてるね、あの辺がロープウェイじゃなくて何だったっけ、ソラク山のゴーカートじゃなくて何だったっけ、
上でケーブルカー、そうケーブルカーの乗り場があって、そこからバス出てるんで、速町までなんかビルが見えてるとこなんで、まだ結構距離あるんで3時間ぐらいはかかるかも。はい、ではまだまだ長いので下山の続きを行きましょう。びっくりするほどこっちルートで下山してくる人がいないね。途中であんなに人いたのに。すごい。はい、400メーターくらいまで降りてきたら蚊がまた出てきて刺され始めたんで、今虫除けをねめちゃめちゃしました。かゆい、この本当に蚊がかゆくて、手とかもさ、これ噛まれてて、小指も刺されてて、もう昨日かゆすぎて、寝るときに足首めっちゃ噛まれてるし、初日のやつがこんなに蚊のことをすっかり忘れてて、スプレーを前もってしとかなきゃいけなかった。なんかゲートが出てきました。通れるけど、多分こっちからは向こうに行けないっていう感じじゃない？すごい厳重管理。あ、そうやね、0時から2時。こっからはね、他の登山道とも合流して、めっちゃ綺麗。本当は明日からまた千里山の方に行って沢登りしようかなと思ってたんですけど、そっちはねかなり泳ぎ沢っぽくて、ちょっともうあんまり泳ぎたくないから他の山に登ろうかなと思っています。気持ちいい。やっと着きました。登山口。虫がえぐい。はい、無事下山できました。すごい、降りてきたらでっかい大仏がで、無事ちゃんとね下まで降りてこれて、今からソラク山のバスに乗って速町に泊まります。で、1泊の予定だったんですけど、結構観光できそうなんで、もう1泊延長しようかなと思って、ちょっと宿着いてから延泊できるか聞いてみようと思います。いやー、すごい、沢もすごい楽しかったし、そんなに難しくなくって、巻き道行かなきゃいけないほどのすごい滝が、1個ねロープついてるぐらいで、そんなに難しくなくて、2日目のソラク山山頂もねちょっとだけ晴れて景色もすごい最高で、2日目の恐竜をねもう楽しかったです。てかアップダウンが本当に激しくて結構大変だった。はい、すごい韓国の登山楽しかったです。で、明日からはちょっと速町を観光してまたソウルの登山に行きたいと思います。で、ありがとうございます。上まで行くケーブルカーが
あれに乗ると向こう側に空草山が見えるんですよね。こっち側からは見えないので。で、公園の入り口に到着です。ここからバスに乗って今からソクチョに行きます。4分ごとにバス出てるみたいなんですぐ乗れそうです、多分。